こんにちは。こんばんは。今日は探索会です。実況始めてちょっとしか経ってないのにもうネタ切れです。本当のことを言うんじゃないよ。てか他のシリーズと並走して実況しないのか？技量とか時間とかその他諸々が原因で無理。もっと頑張れよ。人ごとか。そうだよ。てかめたくない。気のせい気のせい。そういえばゲームの中でめたいこと言っててびっくりした。あ、ほんとだ。やはりめたいことはいいこと。何言ってんだお前。てかこの編集疲れる。あっそ。ラッソ。違いますきっぱり。これがあれか。前回言ってたやつ。思い出すな。なんかごめん。実況をしろ。仕方ないな。てかコウムルってかぶるって呼びそうになるよね。どうでもいい。それ、やと、顔書き間違えるのと同レベルだぞ。それちょっと違くね。そうかね。そんなことより俺の黒歴史暴露すな。画面何やっとんねん。いや俺男だし。主人公は女性だ。これやってる時そのこと忘れてた。それはさすがに人としてどうかと。やめて聞かないで。こいつ本当にネタ切れか？ネタ切れなのは本当だよ。人の頭の中に入るな。お前は何を言ってるんだ？気にすんな。そんなことよりこの両端に何か入れたいよね。じゃあとアプグの時使ったロゴでも。これどっち使ったんだ？覚えてない。そんぐらい覚えとけ。なんか邪魔じゃね？そうか？そんなわけないだろ。私は知っている。面白そうな退場の仕方させようとした。そんなわけないだろ。圧がすごい。編集側の圧を感じた。気のせいだ。気のせいか。洗脳すな。誰？こちら、新しく入った、です。なぜにモールス信号？なんとなく。ちなみに音声にすると、マジで何言ってるかわからん。ちなみに何言ってるの？ゼミリアって言ってるよ。わかるかこんなん。わかった人はコメントよろしく。唐突なコメント稼ぎ。俺じゃなきゃ。言ったやつが何言ってるん？てかお前音程高くない？うぷ主に聞け。うぷ主？これ以上キャラ増やす予定ある？今んとこない。なんで？多すぎてごちゃごちゃするから。というか後ろではなんか話してるね。見習っちゃいけない気がする。まああの度胸は見習うべきだな。じゃあ私らの鏡家に侵入したら？そんな度胸ねえよ。この動画見てる人はやめようね。見てない人はいいんかい。全人類がこの動画見ればいいだろ。無理に決まってんだろ。画面見ろや。見てるわ。いや見てそれなんかい。そろそろ実況しますか。せやな。今はスーパー来てビッツ買うところだな。まあ買う前にいろんな人に話を聞いてからだな。結構こういうの大事だからな。情報取れるからな。そういえばこれ周回するの？今んとこない。というより新しいゲームやりたい。そのゲームの名前は？夢日記。夢日記か。楽しみだぜ。まずこれが完結できるかだな。無理だな。声変わった？変えてみた。この時レイムは思った。実況しないからネタが切れるんじゃね？それは気のせいだ。どうした？急に。気にすんな。なんで読めてんだこいつ。さっきからレイム話さないけどどうした？このビッツは多めに買っとくか。5個くらいでいいか。急に喋るじゃん。ビッツ103円なのか。多分税。そんな税が。そんな税はないです。あ、ない。誰だお前。次どこ行く？スーパーの裏とか？なんで？だってなんかありそうじゃん。さてはお前 RPG で隅々まで探索するタイプだな。そうだよ。何もなくて草。無駄で草。そんなことよりなんかあるぞ。やめとこ。ビビるな。もし行くならセーブしなきゃな。じゃあセーブして後から行くか。セーブしたんなら今行けよ。確かに。てかこのゲームホラゲーらしいけど戦闘とかあるのかな。あそこにあるんじゃない？もしそうなら何で戦うんだろ。やっぱ呪術じゃね。そんなことより次どこ行く？とりあえず街散策してから診療所行く。というより診療所行く途中で見かけた人に話しかけつつ行く。さらっと看板を2回見るバカ。忘れるもんは仕方ないじゃん。ちょっと記憶力の方が。鶏かな3個歩いても忘れねえよ。この思い出も忘れねえよ。中二病でクラスのみんなから聞かれた思い出も忘れ。待って何それ。もう忘れたのか？そうだぞ、うぷ主がこれは一生忘れること。そんなこと言ってねえし聞かれた思い出もないわ。ちなみに今画面では診療所への道を行ったり来たりしてるけど、結局上に行くのが正解だったよ。てかさっきの道ここに来るのか。つまり近道になってたのか。安全だけど遠回りか危険だけど近道か。ってことか。そんなことよりカンタ押そうぜ。もし中に何か入ってたらどうするんだ。まあトマトジュースだったし大丈夫だろ。いや大丈夫ではないだろ。床がびちゃびちゃ。帰ってきたら床が赤いとかここの人びっくりするだろ。いやほんと、誰がそんなひどいことを。お前だよ。やっと4分か。編集速度遅くね。正確には4分10.80秒だけども。なんでわかんねん。そら編集画面見てるし、地味に情報ゲットしたやん。後で見るか。面会場所どこだろ。まあとりあえず裏行くか。なんで？今回も何もないだろ。あるやん。は？何やってんだこんなとこで。主人公も言ってるじゃん。なんか今後助けてくれそう。んなわけないしまたなんかあるし。燃えたんなら普通わかるくね？呪術的なやつじゃね。てかキモ。
これも呪術関連かね。まあ確かにカエルとヘビだし。蛇はカエルの天敵だしな。虫が嫌いな人にとっては最悪だな。ワイの友達じゃん。あいつマジで大の虫嫌いだからな。ついでにウプ主は扉に入れないけどな。おだまり。着いたぞ。なんか情報手に入るかな。それでもエロ本には興味あるのか。持ってくんのめんどいな。机たくさんあるのか。どっちのだし、位置的に離れた場所に2つあるんじゃない？後で行けば？じゃあ先に別のとこ行くか。どこ行く？そらもう主人公が行ってるとこ。予知やめろ。じゃあ宮田先生とカナのとこで。私の斜め上を行くな。いや斜め上ではないだろ。らしいから行くか。ウプ主覚えられるかな？無理ですね、忘れました。で、どう行くんだっけ？いやお前が忘れるんかい。下のやつだぞ。お前は忘れとけよ。別にええやん。これも後回しだな。なんかたらい回しにされてるような。まあ情報もらったし。まあそろそろ終わりだして今日見て終わるか。タイミングが微妙。てかここにエロ本あるのシュールで面白いな。こんな下ネタ言ってたらそのうちバンされそう。締めでそんなこと言うな。まだ締めじゃないし。子供かお前は。じゃあ、ご視聴ありがとうございました。